待たせ。出発しようか。カーディナル様の用事は終わったんですか？まあ、ちょっとな。なあロニー、残念だけど栗色の髪の美少女はもう会えないと思う。え？どうしてです？理由か。そこだよな。背景とは思っていないんだけどな。でも、そうだな、褒めてなかったな。反省しよう。いや忘れてくれ。そういやおばさんはどこに行ったんだ？おばさんには先輩の言った通りベラールに会いに行くと伝えておきました。おう、さすがロニエだ。おばさんですが、まあそれは嬉しそうにいろいろといい風なことばかり教えてくれまして、オーグスト家がいかに名誉ある家系だとか、家の大きさだとか、使用人が何人いるだとか、県の大会で優勝したことがあるとか、私が嫁いだら県なんて握らなくて済むとか、平民上がりだと苦労するとか、貴族がお金が名誉がとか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 。ロニエさん、ぶっちゃけ大きなお世話なんですよね。先輩、とっとと言って正体を暴いてやりましょう。あ、場所なんですが、シビリア山地のファニスの町にいるみたいです。よし、行こう。ここがオーグスト家の領地か。町の向こうに見える大きな屋敷がベラールの住まいかな。先輩、うまくいくんでしょうか？おいおい、先輩はよせよ。今回の作戦では俺はロニエの使用人の役なんだからな。キリトって呼べ。ほら、練習。キリトさん。さん付けもなし。もう一回。キリト。使用人の名を呼んだだけで顔を真っ赤にしてどうする。演技だから怪しまれないようちゃんとやろう。はい先輩。キリトは私をどう呼ぶのですか？ロニエお嬢様とお呼びいたします。お嬢様、ご尊敬の大赤面にていらっしゃいます。怪しまれますよ。丁寧語の先輩にお嬢様扱いされたら胸がキュッとなってしまって死にそうです。先輩ではなく、どうぞキリトとお呼びいただけますか？追加攻撃やめてもらえますか？攻撃だったんだ。うわ、姉ちゃんたちどいてくれ。荷車が暴走してこっちに。お嬢様後ろへ。よし、なんとか食い止めたぞ。大丈夫だったか少年？ありがとう兄ちゃん。あとごめんな姉ちゃん。いいんですよ。それより積んでいたリンゴが転がってしまいましたね。みんなで拾いましょう。姉ちゃんいい人だな。うちのお嬢様は淑女でいらっしゃいますから。もう先輩、キリト、そういうのやめてくださいと言ったじゃないですか。俺、大きくなったら正体を持つんだ。姉ちゃんみたいに優しい貴族にリンゴを売りたいよ。オートまで売りに来られるようになったら、ぜひアラベル家に売りに来てください。いいのか？やったー、最初のお得意さんだ。よし、リンゴはこれで全部だ。本当に助かったよ。これ、食べてくれ。じゃあな。随分と優しくしていたな。面影が弟に似ていたんです。あの笑い方とかそっくりで、今回休暇で帰った時もお姉ちゃんは僕の憧れなんだって言ってくれました。もしかして弟くんも騎士になりたいのかな？みたいですね。でも
本物の剣を持ってみたいって言うから、持たせてみたら重くてふらついちゃって。ユージオと俺も最初青バラの剣を持てなくてそんな感じになったな。あーて、あーダメだ。普段の口調になっておりますよ、お嬢様。本当にやるんですか、この演技。やらないとバレてしまいますし。さあお嬢様、あの大きな屋敷に向かいましょう。はい、キリト。もしやアラベル家のご一行で？あ、はい、そうですけど。私はオーグスト家の使用人です。どうぞ中へ、旦那様がお待ちしております。では参りましょう、キリトセ。キリト。かしこまりました、ロニエお嬢様。粗相のないようにお願いしますよ。もちろんでございます。よし、それっぽくなってきた。旦那様、アラベル家のロニエ様がご到着なされました。ほう、その者がロニエか。妙だな、お茶を飲んでいるのに読まない本を片腕に持ったままだ。黒い魚が書かれた表紙、タイトルはリインカーネーション。輪廻転生という意味の神聖語か。お嬢様、よろしければこちらにおかけください。あ、はい。おい、蜂蜜が切れているではないか。貴様、前にも同じ粗相。すいません、ただいまお持ちいたします。ひどく横暴な男だ。使用人たちを恐怖で支配している。暗黒術のために子供を集めるって噂もデマではなさそうだ。キリト、使用人の頬に傷跡が。ええ、いずれ彼を止めなくては。ですが情報収集が先です。今は耐えてください、お嬢様。はい。ああ、むしゃくしゃする。獲物でも殺して気を鎮めるか。はっ、すぐに狩りの準備をいたします。少しお話があります。こちらへ、ロニエお嬢様。はい。ひどい男でしたね。結婚どころの話じゃないな。たとえ暗黒術の剣が空振りでも手は打たないと。演技、あれで良かったんですか？もちろんさ。なぜ？六刀釈家は貴族なんて名ばかりで、半分平民みたいなものですから、いずれ看破されます。だとすると長くは持たないか。なら短期決戦で行こう。ロニエは狩りに同行してベラールの注意を引きつけてくれ。俺はその間屋敷の中を探ってみる。引きつけておくってどうすれば？誘惑するとか。私には向かない仕事だと思います。冷静になってみるとそうだな。短く済ませて戻ってくる。本当ですよ。もう旦那様は先に狩り場に向かわれました。ロニエ様に場所を伝えるよう言いつかっております。狩り場は館の裏手にある森になります。行くのには一度町を通る必要がありますが。わかりました、行きますよ、キリト。はい、お嬢様。おお、来たか、ロニエ。ふむ、この辺りでいいだろう。獲物を探せ。かしこまりました。さあ、猟犬を放て。弓をよこせ。どうぞ。バカ者め、弓が汚れているではないか。すぐに手入れいたします。みんなの視線がベラールに集まった。動くなら今だ。
見回りなんて全くそんな役回りだぜ。使用人が館の裏口に。ついていこう。どうせこんなところに侵入者なんか来やしないよ。バカらしい。帰るか。こんなところに裏口が。鍵は開いてる。今のうちに中に入るか。使用人たちが狩りに出かけているおかげで楽に調査ができそうだ。ここがベラールの部屋か。鍵がかかってなくてよかった。おっと、これは日記か。読んでみよう。骨董市で古い時代の本を見つけました。震災後が多く解読は困難ですが、それを含めて胸躍る発見でした。少しずつ読み解いていくとしましょう。随分本人と印象が異なるな。あの黒い魚の表紙の本を読んでから体調が悪いのです。時々頭が割れるように痛くなり、記憶にない行為を私がしたと使用人に訴えられました。あの本のせいです。あの黒い魚が私を飲み込もうとしています。対抗策を用意しました。あの剣なら倒せるかも。対抗策の剣。ここから先が真っ黒に塗りつぶされているぞ。一応最後までページをめくってみるか。これはベラールよ、我に従い人海を手中に収めるのだ。ベラールの日記なのにベラール宛て。しかも筆跡が違う。口調も荒々しい。ベラールが二人存在するというよりは元の人格とは違うのか。本が原因で人が変わった。妙に裏表紙が厚いな。不自然な継ぎ目がある。後から紙を貼ったような。剥がしてみるか。やっぱり裏表紙に物が隠してあったぞ。これは鍵か。何の鍵だろう。おっと、短く済ませる約束だったな。狩り場に戻ろう。この鍵は一体何の鍵なんだ。そういえば対抗策に剣を用意したとか書いていたな。先輩助けて。ロニエの悲鳴、助けないと。ここを通すわけにはいきません。客人が悲鳴を上げているのに助けもしないのか。誰も通してはならぬと命じられていますので。貴族採血権の悪用か。お前らに罪はないかもしれないけど、手荒に行くしかないな。強い。急所は外した。命に別状はないはず。悪いが通してもらう。ロニエ、今助けに行くぞ。